どうも、はじまきよしろです。親、行ったかな？行ったか、すごいな。すごい、あ、真下だからね。すごい顔綺麗。あ、つや、あのね、照明が当たって、まんべんなく照明が当たってるってことで、俺の肌が綺麗ってことじゃないからね。ここもなんか、角栓取り、いや、角栓とかね、皆さんのね、妄想を膨らますようなね、いや妄想、いや想像力をね、ちょっとね、のね、トリガーを引くような行為はやめてくださいってね、トリガーってね、ASMR トリガーとか言うじゃないですか。うん、はーって、いい音だーってなる時の ASMR のトリガーみたいな恐ろしいことですけどね、うん、トリガーってちょ後ろ向くってね、いやほんとね、あの雨戸開けたんですよ。ずっと雨戸閉めてて、でなんかあーやめとこう、個人情報になるからね、うん、バレちゃうバレちゃう、前は前はすごい位の高い人みたい、うん、位低すぎるんですけど、いやヘクドラハウスさんが炎上したのね、ちょっと前に、5日前、いやー、炎上しちゃったかって。それで炎上するみたいな。あるけどね。あ。おー、危なかった。今ね、机に刃物があったら死んでました。結構炎上してるよね。緊急搬送されました。昏睡状態だった、なんだらかんだらこんだらみたいな。これすごいよね。これはいかんですわ。救急車一回の必要で数万円もの税金がかかってます。馬鹿げたことはやめてくださいってさ。これなんか、ネットに見えてるからこういうひどいことを言うって、クソだよな。うわ、日本で一番再生されてる放送事故まとめ動画のやつじゃん、こいつ。こんな、ねえ、自分の実力でもないのに、こいつはチャンネル登録者1万人もいる。うざっ。腹立つなぁ。数万円もの税金がかかってます。で、他にだって急性アルコール中毒でさ、ねえ、運ばれてる人いるのに、ヘキトラハウスだから叩くっていうのはなんか、クソじゃないかな、それはって思う。ね。まあね。撮ってるのがモラル的にどうなのってなるけど。まあダメなんだろうね、お前が言うなら。お前が言うならダメなんだろうねってすごいね煽りでございますが、まあただみんな叩きたいだけでしょ。もう何とも思わないもんこいつで。あ、緊急搬送されちゃったのねって、無茶しちゃダメだよかな。何が教訓にしてくださいじゃって。友達が死ぬかもしれない時にカメラ回す必要があるか。いやーでもね、そういう時こそ必要なんじゃないですかっていう、もう YouTube、その、間違った YouTuber 魂かもしれないけど、そう、けど、みたいな、このムーブがね、なんかよくある何かを喋ってる時の人間ってね、俺が見てきた中の人間で多分このムーブをする人はいる。すごいな、ちょっと脳みそ見てくださいよ、みたいなね。これ、あの、200年後だったら、あ、なんで、今まで見た人当てはまるかもしれない、ちょっと一瞬頭の中見てください、バカみたいな感じで。あ、いましたか、あ、あの人か、って逆に視聴者から教えてもらうみたいな、視聴者。死傷者ってね、なんか、ね、お偉いさんがなんかいるところみたいなね。うん。ふざけんな。そんなよくわかんないね。何かを発することはやめろってことね。まあ、軽々しく車内を撮影しないでほしい。カメラを持ちながら搬送手伝うな。早く病院に搬送して命を救いたいと思ってる、救急隊員に失礼極まりない。まあ、ヘキトラハウス失礼な奴らだからね。救急現場に立つけど動画回してたらブチ切れるし、この間救急車が到着して亡くなりそうな人がいたかもしれない。この間に救急車が到着しなくて亡くなりそうな人がいたかもしれないと思うと、むしろ必死でトランジスタを助けようとする動画にしてほしかった。これは公開すべき動画じゃないよな。消したらうるせえ。川口仁抜けてほしい。俺大好きなんだけどな、川口仁さん。な、俺もダメなんだろうけど。アル中で死んだ知り合いいるけど、残された家族が悲惨だよ。なんで川口なんだろうね。すごい。もう川口仁さん、すごいひどい言われようがだね。なんでそんな嫌われてんの。そっか、ま。ねえ。モテてるもんな。妬ましいもんな、みんな。あんなモテてんだよ。リプラン見たら、すごいみんながさ、キャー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 言ってて。そらな、俺たち、
俺たち陰キャ悔しいよ。顔いいもん、ファッションできるもん。アンチすらね、お前からファッション取ったら何が残るんだよってくらい、アンチですらファッションを認めてるんだよ。アンチですらその服のセンスを認めざるを得ないセンスってことでしょ。要するに悲しいよな。服のセンス取ってもね、服のセンスは取れませんしっていうね、あのマジレスマンになっちゃうんですけど、まあ、俺はね、もうジンさんの猛信者なんで、まあちょっと面白いけどね。まあ悔しいよ。うん、モテないもん。すごいもんな、ジンさん。8人まあ昔、はじめ社長の時に、いたもん。そら、俺たち陰キャ、悔しいよな。そら、叩きたくなるよ。だったら自分磨けよっていう、全然自分磨けてない奴が言う啓発動画。超面白いな。もうコントじゃん、そんなん。だったら自分磨けよって、全然磨けてねえよ。うん。いや、自分磨く前に汗拭けよ、みたいなね、コメントが来そうだな。ちょっとじんわり汗がね。汗じゃない、これ。普通に皮脂です。ああ、疲れた。いやー、久しぶり喋るの好きだ。でもいやー、みんな川口仁さん嫌いなんだね。うん。じゃあ俺、ますます好きになっちゃった。人が嫌いなものを好む傾向があるんで。っていうのはね、人が嫌いなものって何でも好むわけじゃねえぞ。なあ。そこんとこはよろしく。だったら〇〇はお前好きなのかよって言ってくるやつが言ったら本当にね、言論の拳でぶっ殺、あ、普通にキラーワード言っちゃった。キラワードって直接的だね。ぶっ殺って、本当に今言論統制されてるっていうか、もう、言論弾圧されてるから、ブッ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 って、もうビートボックス始まっちゃうよ。差し替わって。うん。ヒカキンさんだったらもうブッ、ブッ、つく、ブッ、つくみたいな。いや、バカにしすぎやろ、今の棒。バカにしすぎだろ。バカにしすぎだろうの、しすぎだろうが、しすぎだろう。なあ。いやー、ダメでしょ、そんな。まあこれヒカキンさんだったら今ね、華麗にビートボックスしてブッバッブルバッブルバッブルバッみたいな感じで言ってますね。うん、まあこれ違いましたね。これ違う人でした。まあ違う人が誰なのかちょっとね、僕頭の中で名前が思い浮かばないんで、その人のちょっと容姿をちょっとね見てもらおうと思いますってね、脳内を見せる200年後の俺、うん、200年後生きてるんですよ。僕の寿命はね、多分1500歳、あと1500年生きるんでね。ああ、背中痛かった。お腹痛いし背中も痛い。お腹と背中がごっつんこじゃなくて普通に痛いわ。両方痛い。小籔さんの説教動画、だんだん照明が明るくなるところで必ず爆笑してしまう。なんだそれ。このね、音を鳴らして、音を鳴らすの好きなんですよ。このリズムを奏でる。で、ブンブンブブブンツピョンベアベアベアツピョンベアベンツピョンベアベアベアボンバババボンバババンツポンバババンエンゲンナインエンナーセイホールルルンルンルンルルルンルルルンルレンバイバイエンダーティンダーティンディッツバイミーオーステンバイミーオーステンステンバイミーStand by me. すごいな。Stand by me. ベイキングに対するリスペクトがない。あれって何なの？ジョン・レノンさんが詩を書いたの？あれって。Stand by me. ベイキングさんが歌ってるのが有名なんだけど、いや、本当はジョン・レノンさんが歌ってるのが有名なのかもね。まあ、Stand by me. Stand by me, ドラえもん。ドラえもんじゃねえよ。ドゥンツドゥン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 ツドゥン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 ツドゥンドゥンドゥン。あ、ベイキングだ。ジョン・レノンさんが歌ってんの？どういうこと？あ、ベイキングさんが歌詞なんだ。へえ。いやでも最近なんかジェームズ・ブラウンさんのなんかセックスマシンっていう曲、
むちゃくちゃ良かった。得意なんだろやり続けろよみたいなね、和訳意訳なのかよくわかんないけど、いやーすごい、この世の皇帝みたいな拍手だったね。はい、ということで何も終わりませんけどね。はい、ということでだってうんち、はい、まあね、今ので気分転換しました。いやーでもやっぱね、みんな叩きたいだけなんですよ。あの日頃の鬱憤を晴らしても正義という盾の後ろからこうやってえいえいってね、あのポプテビビックを浮かんでて今すぐね、あの首吊るふりしての幸せになるための努力、自分磨き頑張ってください。あのね、首吊るふりしてみんなには首吊るしてるように見えるけど、こう首吊ってるけど自分磨きみたいなね、まあ、自分磨いちゃって幸せになってください。おーおー、お前はどこを磨いてんだ、体も洗ってなさそうなやつがよみたいなね、ジョークじゃない、煽りが飛んできそうですけど、うん、俺が体洗ってなさそうなやつっていうことは、俺は体洗ってないんだろうな、自分で言うってことは。ご名答ってね、すごい、これでね、はい、もう絶対女性ファンがつくことがなくなりました。はい、不潔です、僕は。まあ、見りゃわかると思う。みんなよく言うよね、口臭そうだなって。口臭えよ、俺は。残念ながら。このちっちゃい口の中も、魔獣が住んでんだよ。もう、舌もね、ちょっと自分で確認するか。こうなんかね、あとすごい爪も汚いんですよ。体をかきむじってね、あんまお風呂入らないってね、なんでお風呂入らないかっていうね、入ろうとするうちに1日が終わってしまうんですよ。魔法です。そうだから僕は現代の魔法使い、そうメディアアーティストですってね落合陽一かって現代の魔法使いって、いやそんな魔法使いあってたまるかよな。いや落合陽一さんに言ってるんじゃないよ、ねえ、俺に言ってるんだぞ。俺が俺に言ってんだよ。 天に向かって言えばいいんだよな、こういう時やって。いやってなんだね、いやそんな魔法使い嫌だよって。そしたら俺首の汚さもバレるし、あとね、この首汚いのは、ね、糖尿病らしいです。首黒いの糖尿病なんですよ。だから痩せなきゃなって思ったら、ね、なんとね、外暑いんですよね。もう大体もうね、どこにもかしこも運動原則中止でしょ。うん、ヤフーで出てくるんだけど、あ、バレた、見バレ、終わった、俺終わったたたたたた、うわ、むちゃくちゃ下汚かった。ちょっと下の自撮りしよう。もう下汚いから。ごめんね、みんな爪も、ちょっと見せるね。ギリギリ、わ、汚ねえな。びっくりした。唐突になんかクソがついてた。あ、クソって本当にうんこじゃないぞ。爪クソがね、あってね。いやー、ね、ちょっと困るな。ちょっと、自分の下の自撮りしよう。うん、あ、すごい見えてる。すごい見えてる。びっくりしちゃった。ってやって。うわー、もうダメだ、もうこれ。年齢制限がかかった。やば。汚ねえな、俺の舌。もう俺泣きそうなんですけど。あ、こうしても舌が。あー、もう男のファンもいなくなっていく。俺のチャンネル登録者が0人、かっこ28人になっちゃうんですよって、これ自慢じゃないんですけど、僕ね、アカウント28個持ってるんですよ。まあ、28個持ってる理由って、お前、チャンネル登録者かさ増しするだけだろうって言うじゃないですか。だったらね、上限まで思いっきりアカウント作りますよ。なんでアカウントあるか、皆さん、僕のページ見てくださいよ。まあ、はじま教授ですね。俺の昔の名前が肉プロトキオ肉なんで、記念として肉プロトキオ肉って名前を残してちょっと混乱してしまうんですが、YouTuber たちっていうところはね、まあこれパソコンの人から見れるんでしょうけど、これね、麦プロトキオ、まあこれプロトキオの頃に作った頃のアカウントです。あと、匿名アックスからラファエル14世から匿名アックスもすごい画質汚いな。なんでこんな画質汚いの？あ、アカウント作りすぎると、なんか表示される画質がすごい汚いですね。はい。あとはなんかちょっと最近作ったばっかの、はじま清志郎、サンダークリムゾン、これツイッターの名前ですね。ツイッターふざけたらなんかネタツイッター界隈の人からなんかむちゃくちゃいじられるっていうね。あと予定調和 TV と、あとまだ、ここのニアの捨てないけど、ぬくもり TV、かっこぬくもりチャンネルっていうのをなんかカタカナでやったらエロいよねっていうのをね、カタカナでぬくもりチャンネルってやったらすごいエロくないっていうのをね、テーマにしてチャンネル名を書いてるんでございますが、はい、すごいね、名 MC なね、リズムでございますが、僕はゼロです。何がゼロですか？俺の舌すごい汚いんだよ、びっくりしちゃったんだよな。みんなさっき見たでしょ、俺の舌。悲しくない？俺の舌の汚さ。いやー、これやってもわかんねえ。ダーリン、ダーリン、ダーツ。あ、ちょっと待って。あー、
まあいいや。はい、ライフガード飲みます。一旦ね、ちょっと録画が動画時間長いとアップロードしづらいんで、